ッチボン。それにしてもちょっと遅いわね。間に合うかしら。Thank you.
イスクリームのために。それで寝坊しちゃったんだね。あたいこれだと思って張り切ると、結果いつもみんなに迷惑かけて、だから今度こそって思って。迷惑だなんて、くるみちゃんはちょっとでもよくしようって思ってるだけよね。くるみちゃんありがとう。くるみちゃんのその優しさ、とっても嬉しいわ。だからそんなに悲しまないで。寝坊して慌ててたあたいが